ハロー皆さん、どうも。パワープロ2018ペナント編、阪神タイガース日本一物語、続きやっていきたいと思います。じゃあね、いつも通り出番プレイ、チャンスになると俺がプレイしていく、よろしくお願いいたします。じゃあね、やっていこう。さーて、先発はこれ誰にしようかな。メッセや。こういう時にコンディションを整えてくれてる選手大好きですわ。ちょ待てよ、浅村外しやな、これは。 OK、オッケー。ナバーロでもいいんちゃうかなと思うけどな。まあ、ええか。うん、シュンタで。坂本、俊介だ。3番打者、大山にしようか。ほんで、こうやな。6番、俊介でいいでしょう。オッケー。これでやっていこう。負けるわけにはいかへん。まあ、今はね、藤谷を2軍に落としますけども、またね、打者転向するということなんで、ちょっとね、藤谷のパワーをね、 D とか E にちょっと上げたいなと思っております。はい、な、代打とかでも使えるしな。ナイス。まあ、そのためにアイテムを買わなあかんのやけどな。でパワー G ですから。で、藤谷ちょっとね、どっかあれやな、守備位置も、まあ、肩がね、権力があるということなんで、藤谷、外野でいいんちゃうかなと思ってるんやけどな、これ、まあ、このゲームでの話だ。素晴らしい、回れんか、これは。ようやし、ここで頼れる主砲ロサリオ、ホームラン打っとりますわ。おいよし、2打席連続特大アーチ、バックスクリーン153メートル。ほー、マジで韓国時代のロサリオ緊急来日やな、これ。素晴らしい、ほんまゲームのロサリオ。どうしたこれ。すごいな、違う、すごいなロサリオ、どうやったんだっていうレベルちゃうよ。めっちゃ噛んだけど今。いや、もうこれバントでいいんちゃうかって思うけどね、次タミヤやし。第9投げた、シュンタはここでホームラン取りますからね、去年。はい、うーん、だバントでいつだろう。あが、あんまシュンタでバントしたくないんやけど。勝利数はメッセの次に秋山か。素晴らしい。たまたよしとかおるし。チャンスは来た。ロサリオがまた塁に出とるわ。いや、ほんま巨人お得意様ですわ。これ回れますから、余裕で。はい、巨人は阪神の犬です。ほんまにありがとうございます。悲しなるな、昔じゃ考えられへん。阪神が巨人をかもってますから、今年もね。第3球を投げました、アウトコース高め、高速スライダー外れてボール。悲しなるわって言っとるよ、これ。別にジャイアンツファンでもないけど。ボールは中継、タイガースリードを7点に広げます。7対0。ツーアウトランナー1塁2塁となりまして、タミヤ今日はファーストフライとファーストゴロ、危ない球。第2球、まあやっぱりね、俺松本哲也が好きだったからさ、マッツンが引退してもうどうでもよくなったからな、ほんまにジャイアンツはマジで。やっぱ自分のね、ひいき選手が引退しちゃうとね、どうでもよくなるんですよ、そのチーム。マジで見なくなるっていう、まあ、テレビとかでね。第9投げました、ストレートはストライク。第2球投げました、決まってストライク、バッター追い込まれました。第3球は流し打ち、抜けた、8点目です。相手にやってないっすわ。第9投げた、初球に送ってストライク。第2球外角高め、スライダーは外れてボール。第3球を投げた、渾身のストレート、これはちょっと遅れた。投げた、
まあいいです、こんなに点差あるんですからね。モロタはこの試合ロサリオやばい。さあメッセンジャーはまだいっちゃう系男子ですかね。いっちゃう系男子やな。もう1人いてくれメッセよ。まだ6回やで、いってもらわんと困りますわこれ。失点してもいいから。オッケーナイス。見極められてる、見極められてる、いける。今回は俺はナイス戦。いやナイス戦でもないな、今のは見たらあかんわ。さあ4球目、さあこの手の打球がよう飛びますね今回は。いけるいけるいける、素晴らしい。アホやろ、オナバクすんじゃねえよ。ノー、これは正面突きすぎたぜ。シャンナロウ、もうメッセ代打でいいです。糸ちゃんがあかんか。あー誰にしようこれ、ナバーロでいいんちゃうか。ナバーロでええわ。篠原ですからね、打てんとあかん P や。普通にやれば打てる P です。これはよしよしよし、慎吾の頭の上、素晴らしいナバーロ、謎の長打力発動。まあもともとパンチ力あるっていうあれは前評判だったからな、謎の長打力でも何でもない。期待通りです。まあこれはバントみたいになった。まあ坂本でね、このボンダは飽きまへん。まだ4割維持しとる、すげえなこれ。やべえ、ちょっと引きますね。こんなにほんま出塁されるとされると異常だろ、ウェポンの出塁率。ニートもすげえことになってこれ、ノリノリだし。これは伸びすぎ伸びすぎ伸びすぎ、よう伸びるわほんまにこのゲームは。さあ、岩崎が出てきましたか。まあ、そろそろ岩崎さんもね、どっかで失点してもおかしくないですよ。めちゃめちゃ抑えてますからね。こういう一塁ナバーロにしてくれてるね。いやー、4番回ってくるならロサリオ変えんでもいいやろって話なんやけどな。ちょっと坂本休ませますか、点差も点差なんで。北条はちょっとやばいんで糸原でしょ、守備がね、はい、お抑えたか。またチャンス、三尾さん。いやもうディフェンスもいらんやろこんな点差あるのに。うわー俺嫌いやな吉川、カーブ系のピッチャーはどう思うてん。どうですかこれは。いいですね、やっぱりジャイアンツの P ってめちゃくちゃ打てるな、なんか知らんけど、ほんまなんか知らんけど打てる。すげえ打ちやすいわ。なんか前作だとなんかマシソンとか宮国がなんか打てんかった気するけど、もう今作誰が来ても打てますわこれね。はい、ほんでまたオナバク、これやめやめ、オナバクしすぎちゃうか慎吾さん。そろそろタミヤもね一発打っていいんちゃいますか。おーしょぼいな。13点目もう許してやったらどうや的な展開やなこれ、ほんまに。シゲゾウならそう言うてます、シゲゾウじゃなくてもそう言うてます。これはあかんか、ノー。いやもうこれ勝負なってないわ、プロとアマチュアですよほんまに。ほんならばこうですね、俊介のところにエゴシ入れます。はーい、すげえなこの守備陣は。で誰、岩崎もう1人行く、行っちゃってどうぞ。またチャンス、ほんでまたディフェンスポイント、いらんいらん。でまた吉川光雄、ほんで3安打猛打賞の大山。はい、これ綺麗にもうね、えこれ落ちる、落ちるんかい。ごめん巨人ファン見てないだろうな俺の動画、ごめん。
超絶フルボッコです。ごめん。え、浅村でも脱色か。うん、もうね、舐めとせんよ俺も。最後の最後まででも叩き潰す、叩きのめす。最後まで全力野球や。代打でもね、うん、手抜きません。いったろ、うん、手抜かんて。やべえわ。はい、17対2。今シーズン最多得点ちゃう、これ17点でな。これが大正義巨人軍ですか。本日2ホーマー2ホーマー。ごめんなジャイアンツファンや。これがゲームパワープロでの阪神とジャイアンツの実力の差です。リアルではね、フルボッコされてるんだから許してくれや。メッセ、ロサリオ、ロサリオ、浅村と。ホームランわずか3本で、この見てくれ、もう5回からの怒涛の攻撃を。点取り合戦にも何もなってないな、うん、一方的に点取ったっていう感じ。坂本、おっと、坂本珍しいな。わりかし俺操作したけどダメだったな。わりかし1打席が2打席だったことない。まあね、22安打と言いつつも上位打線はそんな仕事してない。そしてタミヤ全く仕事してないが、まあここですわね。うん、最終打席がみんなやばい。こう、あー、水差し野郎タミヤだったか。1,2,3,4,5 5者連続タミヤが凡退してなければすごいことになってたな、これ。いやー、やっぱウエポンはちょっとノリノリの間スタメンやな。うん、岩崎はこれ、あ、岩崎失点しちゃったんか。まあええわ、いいですよ、たまには失点しますよ、そらな、人間ですもん。精密機械ちゃうんや、ちゃうんや。気持ちいい試合やね、こんな試合毎試合したいわ。1ゲーム20安打メダル代打本塁打、ありがとうございます。さあ2戦目いきましょう。弱いチームならね、大勝した次の試合間違いなくね完封とかされるんですけど、どうでしょうかね。うちは、これはもう秋山いきます、行かせましょう。相手もね調子がかなりいいんでね、原口あかんな。タミヤ、調子重視打線 VS 調子重視打線ということですね、これ。はいはい、北条も調子ええんか。まあええわ。ちょっとね、サード浅村はあんま使いたくないんやけどね、これ。ちょ、あれやね、浅村外して北条にするわ。うん、で、坂本俊介、ナバーロレフトのセンター俊太と。で、北条どこで使おっかな。ちょっとね、そうやね、こうするか。うん、ちょっと、昨日の試合坂本とウエポンがあんま打ってないんで、まあウエポンも出塁してたけど、こうしよう今回は。今度は3番打者穴埋めれるし、まあ、5番がおらんけどな、そうすると。まあ、ナバーロでいいわな。6番、うん、ちょっとタミヤを6番にしてみるか。ほんで、こうしてみよう。うん。OK。ならば、今回はこれでやっていきたいと思います。そして、相手が調子がね、めちゃくちゃいいんで、あんまりピンチでやりたくないんですよね。イニングに注目。チームに注目。どうしようかな。もう今回、ちょっと2戦目 CP にほぼ任せるわ。逃げますわ。シェッパーズ。シェッパーズの登板プラス打者。どうしようかな。北条ですね。北条操作してやっていきたいと思います。2戦目は超 CP 頼みだわ。いけ。行ってこい。気持ちよく終わりたいんでね、ピンチで操作したくないんですよ。おい、なんかヤニキがアドバイスしとる。コンパクトにな、右打ちな。それ片岡や。さあ、間もなくプレイボールです。北条2割5分か。まあみんな3割打っとるもんな、ほぼ。やべえ。北条も率稼ぐか。投げた、決まった、ストライク。
伸びのあるストレート。まあ、ちょっと2番北条はね、前も言ったけどね、やらん方がいいと。1番は北条でもいいんちゃうかと思うんですけど、まあ、ゲームですからね、これは大丈夫です、はい、リアルはね1番北条がいいんちゃうかとドンでも言ってましたが、さあ投手戦やな、やっぱり北条の一発やね、これ。スライダー、第3球を投げました。これは抜けるでしょう。さあ次先輩に回しましたよ、坂本に。いいねータイガースリードで迎える5回です。ワンアウトランナー1塁という場面で北条投げました。ボール第2球投げました。おお、ミートカーソルバッチコーイやったやん今。マジか。第3球投げました。完全に外れた。ボール投げた。打った。まあ、ゲッツーはないと思いたいですね。とアウトかー、アウトでした。さあ秋山まだ行かせるか、これ行かせるね。うわどうだろう、大丈夫かな。ナイス、もう多分交代やな。ノーアウトランナー一塁という場面で北条投げた。ストライク、ストライク、ウエポンまた出塁しとる。ごめん、ジャイアンツごめん、北条でも打ってまうわ、うん、誰だろうと関係ねえ、ピッチャーが打者がね誰だろうと関係ねえ、打ってまいますわ。ジャイアンツの P は基本的に打てます。これはお前畑もこんなもんか、うん、小物やな、うん、マジ小物や。さあどうする。さあまだ秋山行かせるか、いややめた方がいいと思うわ俺はな、うん、もう行かせません。これここでシェッパーズ行かせる、これ点差も点差なのに、まあ4点、まあシェッパーズでいいですわ、うん、行かせまーす、シェッパーズで。あーこれはロサリオのところにシェッパーズ入れた方が良かったかもしれん、前はもしものことを考えて残しておく。でナバーロ変えます。いやだからこれならナバーロのところにシェッパーズ良かったんか、うわーしくじったな。中谷が調子はな、中谷に入れとくか、うん、そうだよな普通に。うわーアホや、これようやるな俺、うん、ミスルは絶対9番ピッチャー入れたがるんやから。よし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 、まあこれでいいです。はい、さあ世界の小林2割2分8厘、ただし私周りかし打たれてますよこの人に。小林ここまで2三振といいところがありません。スラーブがね今作はわりかし効いてるんでね、フォーク系落ちる系を、こういうのでもね効いちゃうんですよね。ナイス、すごい配送キャッチ、慎吾か。これは坂本掴んだ、いい守備、これで2アウトランナーありません。打順はトップに帰って両第9投げました、打ちました、初球打ち、ライト前ヒット、ちょっと甘めにいったな。バッターは2番吉川、これ吉川4度目のバッターボックス投げました。これも甘い、力でねじ伏せたって感じ、めちゃめちゃ甘いコースいってるな。よう抑えれたなこれで。原口センター守備固め遅れってことですね。えちょっと待って、これいやー外野が足りてないっすわ、なんなんこれ、アホちゃうほんまに。いやほんまアホやわ、うんマジで気違いでしょ。何してんこれは？いや、まあ、大山行かせた方がマシだろう。もう、ひでえな。
まあ、北条一応残しとくか。もう守備がひどいっすわ。さあここは守備を変えてくるようです。シェッパーズ行かせるんかよ。先頭バッターは3番マギ。初球を打ちました。サード右横のゴロ。北条ちょっとやばい。オッケー。これでワンアウト。ランナーはありません。ランナーは4番ゲレーロ。ランナーおらん時のゲレーロはやばいぞ。広島のバティッサもそうやな。ランナーおらん時はやばい。センターへのフライだ。センターバック取りました。さあいよいよ。ふう。宇佐美か。宇佐美ってリアル1割とかじゃなかったか。パワーはあるからね。ナイス坂本。最後はね、フルスの本拠地でファインプレーで試合終了。お疲れ様です。さて今日のヒーローは勝利投手のアッキャマン。ナイスピッチング。もう上申の CM に起用しないでください。お願いします。勝ちました。勝利投手は秋山、敗戦投手は畑。タイガース全員で勝利を呼び込みました。上申のね、CM の秋山のね、マジ吉スマイル、あれマジで面白い、面白いって言っちゃあれなんかな、でもあれ面白い、笑っちゃう。どうしてもあの秋山のね、すんごいスマイル、笑顔よ。笑かしに来とるやろお前って感じのな、あのマジ吉スマイル。でもう一ワンパターンのね、上司の CM の方はめっちゃかっこいいよ。あれはもう一つの方はかっこいい。だから YouTube とかにアップされてんちゃうかな。テレビとかでね、普通に CM で流れてるんやけどな、こっちは。めっちゃかっこいいよ、もう一つの方はね。いやー、ウェポンいいですね。最高のリードオフマンだわ。4割3分やもんな。打席数少ないといえども。ナバーロが激冷えですわ。一人だけかき氷。シュンタもか。原口はもういいです。もう原口は今シーズンちょっと見限ってもいいんちゃうかっていうレベルまで来てます。1割9分3厘。どうした原口。応援してるね、選手なんで。私が阪神で、ね、トップ3に応援、トップ3、応援する、応援してる選手なんで、ぜひともここから復調してほしいもんですわ。鳥さん、長坂。さあ、ラストいきましょう。踏ん張ってね、バッチコ。うーわ、もう相手調子めちゃくちゃええやん。マジか、これはちょっと調子のいい EP 上げるわ。ほんで、俺が操作していこうか。パワフルが今回クソ雑魚なめくじなんでね、抑えれます。めちゃ強いよりほんま弱いわ。なんか知らんけど。これ誰落としたらいいかな。ちょっと藤波行かせれんし。ババか。もったいねえ。こないだあげたのに。ババ落とすか。福永。福永でも行きがすっけどね。竹安か。ハマチ。おっと、先発がおらんな。どうしようか。横山、なんでこういう時にお前調子があかんの。島本、竹安。もう島本行かせたいな。望月、福永、ペコリ王子。どうしようかな、これ。誰、ちょっと竹安。島本か。今シーズン、島本行くわ。島本行きましょう。フルボッコされたらフルボッコされたでしゃあないですわ。まあ山本みたいな、ね、こうロングピーも一応残ってるんで大丈夫です。浅村、大山外し。いやー、浅村外しやな。大山やっぱサードで外せれんわ。この守備力、守備 C になってるし。神谷、調子があかん選手は俊介か。ほんならこれ俊太にしよう。センター俊太、レフトナバーロ。こうかな。
ほんだまた3番が、あ、おるな。あ、今回おるわ。大丈夫、大丈夫。オッケー。よしよしよし、これでいきましょう。はい、ラスト、島本操作していきたいと思います。皆さんよろしく。多分もしかしたら、かなり高い確率で、早々とノックアウトされそうです。私操作したら、行きましょう。調子ええからな、相手。舐めちゃ、いかんぞ。あー、ちょ、水分補給や。いいですね。阪神タイガース、9回戦の模様をお送りしてまいります。やられたらやり返す、倍返した。一戦目のね、倍点取られそうな気がしないでもない。いきましょう。さあ、やってきた。いきましょう、島本。今シーズン初登板。6-9。1回の裏、これからジャイアンツの攻撃に入ります。先頭バッターは両大官。定位置フォーク投げた、打ちました。さあ、左へのゴロ。大山ボールを掴んだ、一塁へ。これが大山、アレナド2世と呼んでくれ。第9投げた、助かりますね、これは。定位置。いかん、なんかいきなり操作方法ど忘れしてる。さあ、2球で追い込んで、最後はのフォークで甘いコースに行ってますが、はい、これでスリーアウト。完璧。無得点に抑えています。1回の裏の2回の裏、トップバッターはゲレール。直球に送ってストライク。第2球投げました、インコース低め、ボール。島本気張らんでええぞ、うん、リラックスリラックス。 OK、 ゲレールのね、あのこういう応援歌は導入できてません。すいません。外野は浅めの守備を取ります。シュートは第3球を投げた。こう。おお。投げた。ボール。どこ投げたらええんや。投げた。えらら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 ら、国産うなぎ。あらららららららフォークが激甘。あかん、やっぱフォークが無理や。どの球種投げたらいい。やっぱカーブ系の球種ないときついっすわ、俺。甘いなあ、これも甘すぎんだよな。何がお前パワフルめちゃ強いクソ雑魚なめくじだよな。全然や。長野3回グッドラック、グッドライフ、絶対に打ち取ります。まあ長野にもよう打たれとるからな、これ油断できん。俺よう打たれとるばっかしか言ってないだろ、ほんまな。ほとんどの選手によう打たれとるわ。ピッチャー操作したら、あかっ、これはナバーロ、お前取れよ、マジで。アジリティが低すぎ、おじさん。もうなんやそれ、初動遅いわ。一歩目がまず遅い。オッケー、ほんま狭すぎんだよなこの球場。東の鉄砲型、東に染まってしまった男、小林誠司。投げました、フォークボール見送ってストライク。第2球スライダーボール。第3球を投げた、よし、ワンボールツーストライク、追い込んでいます。投げた、よし、ありがとう小林。2回の裏が終わりまして2対、三つを中継ぎで登板して、ほんで先発か、その2日後か、うん、中1日。
フル回転やな。こっからよ。ノー、あれ言ったらな、今の決めに行ったんやけどな。触れよもうそれ。いや、ボール球を見極めすぎなんだよマジで。オーケー。投球はこれから6球目。これは大山、一塁送球。大山ほんまアレナドになってきたな、大山よ。素晴らしい、この風格見て。あかんわ。アメリカでも、アメリカからアレナドも言うとるわ、うん、日本に、ジャパンに、俺の後継者おるでって。のよかった投げました。あが第5球投げました。よし。いや、あの大山のね、守備が効いてますわ。本塁打は横浜、やっぱほら強いわ。2位つけとるわな。いいですね、横浜、宮崎と筒香。ほらストライクや、こっち見んな。ストライクじゃ、マギーさんよ。ちょっとちょっとちょっと待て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 。甘いなー、これどうする。あ、2位とかな、フォークでええわ。さあ、大山の好守備祭りだ、わっしょいわっしょい。楽しい。内野鉄壁すぎやな、うん、うなぎ犬、こいつが問題ですわ。いやほんま、おロサリオね、ほあのサムネにしようと思ったんやけど、もう大山でいいだろう、うん、なあこのコースで勝負。よし、インロー直球、見逃し三振、バッターアウト、帰れ。オーケー。5回の裏、これからジャイアンツの攻撃に入ります。この回のトップバッターは長野、通算150号本塁打まであと7本としています。第1打席やらせねえよ長野。初球ストライクから投げました。アウトロー空振り。第3球を投げました。これはノリノリらしいバッティング。てかノリノリらしいバッティングってなんや。ああ、これは無理。ミスミスミス、配球ミス。てか完全にミスりました俺が。バントしてくんのマジか。これは助かるな。はい、大山ナイス。来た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 、またまた守備でいい守備が見れました。これは超気持ちいい。ほぼ行きかけました。第9投げた、インコース低めストライク。投球これから2球目、見送ってストライク。これで追い込みました。いやー、パワープロの守備はね、決まると楽しい。パワープロで俺が一番ね、面白いものは守備練習と思ってるから、うん、昔ね、俺の同級生に持ったんよ、パワープロで一番面白いモード守備練習やなって、うん、一人だけおったんよ。俺と同じやつがね、俺と同じことを思ってるやつが。そしてなんで島本を変えた。ああ、ああ、前は、まあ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 、まあ、こういうこともありますよ。一回やっぱ打者の方は俺が操作せんと打たんな、全然打たん。大活躍でした。ご覧いただきました一戦は6対3、タイガース残念ながら敗れました。勝利投手は池田、敗戦投手は山本。タイガース今日のゲームは残念な結果となりました。次のゲームでは山本の、山本じゃないわ、実況担当は堂前秀夫で、島本の好投虚しく。
ああ、これよな。あれさえなければというピッチングでしたね。うわー、山本や、こっちの山本。あかんかったらしい。大山変えるん早っ。島本自援護、自援護というか主砲島本になってる。うわー、浅村大山の代わりに出てきて、お前2の0って何のために出てきたん、アンさんよ。島本か、島本じゃ、山本か、打たれたのは。岡本、あかんな、これ、岡本もちょっと2軍やな、これは。打たれすぎだろ。岡本が抑えてるの見たことねえよ、ほんまな。絶対、乾と同じく打たれてるわ、出てきたら。ちょっとこれ、岡本を2軍送りにしましょう。それだったらまだ生え抜き P 使った方がマシやで。竹安か。いや、ちょっと待てよ。牧とかな、あげてみたいけどな。先発、谷川でええよな、これも。伊藤和夫。伊藤和夫か、松田やな。松田もソフトバンク行っちゃったけど。森谷、オナカはちょっと能力があまりにも低すぎんだよな、これ。谷川ですね。谷川あげましょう。で、島本、オツです。で、ここで島本を落とす。アッキーを、まあでもアッキーも劣化が、あれなんでやめとくわ。誰にしとこっかなー。ペコリ王子にでもしとくか。はい。じゃっと、これまだ移動日か。成長方向、誰か成長してくれ。トリさんも無理やな、これ。パワーもどんどん下がってる。大山補給 D59。 いいですね。まだ移動日か。あー、これ交流戦かな。島田。あー、そうっぽいな。メッセ、うわー、マジかよ。小野、尾形。どことだ、一番最初。ソフトバンクだけは、ソフトバンクだけはほんま勘弁してほしい。うわー、ソフトバンクかよ、お前は。はい。じゃあね、次回、ソフトバンク戦から続きやっていきたいと思います。じゃ、またね、バイバイ。